おはようございます。今日は2020年の3月の4日、最長往復切符を、始めた日でございますけども、JR 新横浜駅に来ております。今ですね、このように月が出ていて、ようやく朝焼けみたいな時間帯です。これから新大阪まで向かいます。この列車はこれですね、もうここに止まっております。朝一番の新幹線、光533号の広島駅です。以前にも紹介をしました、1日ただ1本だけの新横浜始発の列車。朝6時の東海道新幹線の一番列車、目覚めの列車です。前はね、493号だったんですけども、ちょうど1年前のダイヤ改正で列車の番号が変わりました。で、この列車なんですが、後にですね、のぞみ号が3本も連続してやってきますけれど、そのどれにも抜かれずに東海道新幹線の全部を新大阪まで走り切ってしまうということで知られている結構速い列車です。途中の停車駅、新横浜を出た後、小田原と静岡があって、名古屋までの間に2つ挟むんですけれども、それでも後ののぞみ号には追い抜かれません。明るくなってきましたね。この列車はですね、新大阪までの所要時間が2時間と12分なんですが、これ新横浜新大阪間を2時間12分で走るというのは、これはのぞみの所要時間なんですね。のぞみと全く変わらない。もっとこれよりもうちょっと早いのぞみ号というのもあるにはありますけれども、結構な数ののぞみ号が、例えばこの後の1時間後ぐらいでもあるんじゃないかな。名古屋までの間でね、のぞみよりも停車駅が2駅も多いというのに、それでものぞみと同じ所要時間で走ってしまうというのは凄まじいことで、実質のぞみよりも早く急いで走っていると言っても過言ではないわけです。でこれですね、前のダイヤ改正の時までは多分この光号よりもさらに時間かけて名古屋新大阪に行くのぞみ号もあったと思うんですよね。だから本当にもう名実ともにですね、のぞみより早いと言って問題ない列車だったようです。朝の新横浜ホーム、なかなか面白くてですね、まずは反対側東京方面ですね、このように明かりを消した新幹線がおります。これはまあこの後東京方面に改装されて、そして折り返し、朝の下り列車として出ていくものだったと思いますが、もうすでに発車の準備も多分してあると思いますよ。置いておく場所がいろいろな場所に、分散しておりまして、これは新横浜で夜明かしをするわけです。でこっちの我が新横浜始発の光号はですね、昨日の夜のうちに新横浜の駅に改装されてきて、11時ぐらいだと思うんですよね。それで、今日朝を迎えて、ここからまたお客さんを入れていくということになります。それからあとはね、この次にやってくる新横浜発の2番列車は11分後のぞみ79号なんですが、これは品川始発ののぞみ号かな。これもね、新横浜と名古屋の間で多分のぞみ号の中で一番速いぐらいの猛スピードを出して走る新幹線です。そんなやつから後に後ろからバンバン追い立てられているというのに、ゆっくりですね、途中の駅には止まりながら走るときにはビュンビュン走るという、この頼もしい新幹線が光533号なわけです。今回はグリーン車を利用してますけども、JR 東海の予約の時にですね、もらえるポイントがありまして、そのポイントを使って乗っておりますので、グリーン料金がかかっていません。0円です。別に予約サイトの EX 予約使えばね、のぞみ号も光号も料金変わらないんですけど、でも基本は光の方が安いわけですから、のぞみと同じ所要時間でのぞみより随分安い、いいですよねこれね。さあ出発の時間です。東海道新幹線の1日の始まりであります。ちなみにこの新横浜の駅から乗ってくる人はそんなには多くありません。なぜならば、別に新横浜だったらこの後もね、のぞみ号が続々来ますんで、別にそれに乗っていったって一緒だからです。この後ののぞみ79号との名古屋新大阪時点での所要時間とか到着時間は多分3分とかしか変わらないんじゃないかな。ちなみに今停車駅の案内をずっとしていましたけれど、この列車は姫路までは先着だそうです。西明石で後ののぞみ号に抜かれるらしいんですが、しかしそののぞみ号がその先に止まる姫路を通過してしまうので、
東海道新幹線から山陽新幹線までかけて姫路までの朝の一番列車となっています。さあ速度を見なきゃね。いいっすね。もう発車して2分ちょいで210キロ。まだまだ上げますよ。多分普通に285まで行くんじゃないかな。次の停車駅はもうすぐ小田原です。ただ小田原までの間まあまあ離れてますからね。ようやく自分の席にやってきましたけども、下から4分ですね。275キロちょっと超えているぐらいかな。今ね、車内販売も来たんですけども、まあ、いつもだったらね、お弁当、コーヒー、おつまみ、サンドイッチ、缶ビール、うんぬんみたいな、まあ、こんなことね言ってるんですが、今日はね、温かいコーヒーはいかがでしょうか、温かいコーヒーはいかがでしょうか、ずっとねコーヒーの話だけしながらずっと進んできましたよ。あ、アルコールはそうか、今売ってないんですねっていうのもあるんですけど、多分ねそのコーヒーが朝めちゃめちゃ売れるんですよ。僕も駅弁屋さんでバイトしてたんですけど、このコーヒー売ってる売店のところではね、もうみんなコーヒーめちゃめちゃ買いに来てましたよ。特に今日みたいなもう冬とかね、そういう寒い日には。なんかこの速度もなんか余裕ありそうですね。もっと285でギリギリいっぱいの速度を出して走っていくのかなと思ったんですけど、こんなダイヤでもまだ余裕があるっていうのから大したもんですよ。朝のね6時12分には大田原に着いちゃうってんだから凄まじいですよ。もうこの辺りを走る夜行列車の写真なんか撮るのにね、この新幹線に乗らないと間に合わないみたいなこともねたまにあります。サンライズはもう行っちゃったかな、すれ違うかもしれませんね。ちなみに小田原までの間でね、275キロよりも上は多分出してないです。285行かないとはな、意外だった。サンライズ来るかなと思ったんですけど、もう来ないですね、行っちゃいましたね。小田原の通過多分6時5、6分とかなんで、遅れない限りここを通過する寝台特急の姿を見ることは新幹線からでもできなさそうです。でも湘南ライナーは見られるかもしれないな。ホームをじっくり見てみたいところではあるんですけど、停車時間はわずかですし、それからね多分大勢乗ってくると思う。ちょっとどいとこう。あ、そんなことはなかったですわ。でも前乗った時は小田原からすごい乗ってきましたよ。小田原です。この電車は6時16分発光533号広島行きです。重積は1号車から5号車です。次の停車駅は静岡です。結構停車時間もありますね。もう早く乗ってください、もう皆さん出ますから、もう早く早く早くみたいな、そういう感じではなさそうです。今ベルが鳴り始めましたね。落ち着いた発車になりました。場合によっては新横浜に朝の6時に来るのは厳しいという場合でも、あの戸塚とか大船、藤沢とかそこら辺、神奈川県西部の人口がたくさんあるようなところですね、住んでいるようなお客さんがこの新大阪方面に向かいたいという時に小田原までやってきて、それでこの光号に乗るという利用の方法が結構多分あるんじゃないかなと思います。その関係でこの小田原停車がすごく重要なんですね。小田原ってのはね、まあ人口とかそれなりにいるところではあるんですけど、しかし名古屋までの新幹線のぞみ号が通過していってしまうその区間の中で、まあ、一番名古屋から遠いわけですから、割が悪いっちゃ悪い。だからこのような救済策も結構踏んだんです。一般貢献の湘南ライダーの回想とか見られたらいいなと思ったんですけど、無理かもしれない。でもいいや、相模川方、相模湾方面のこの綺麗な朝焼け、早川いいですね。旧東海道が今反対側に来ましたね。綺麗だ綺麗だ。東海道新幹線から朝焼けとか見たの初めてですよ。結構いいですねこれ。小田原で停車しましたんでね、その分後から追ってくる11分後ののぞみ号との距離は詰まっています。だからまあすごいスピードで走るかもしれないんですけど、この辺りはもうトンネルばっかりだしカーブも多いので、多分250キロとか出してももうちょい行くぐらいかなんじゃないですかね。この GPS アプリこれ便利ですけどね、やっぱ速度200キロで落ちまして、熱海ですよ。いやいいな、今日は曇りの天気だって聞いてましたけど、よく見えるじゃないですか。ラッシュで木の宮駅の電流線の電車が出払ってますね。いつもあそこにいっぱい止まってるんですけど、
今は三島熱海間新丹那トンネルとかあるようなね、こういうトンネル山岳地帯、速度はさっき一瞬だけ測ってたのは237キロと出ていました。今は260キロくらいみたいですけど、熱海の通過の180キロ、まあこれどこまで正確かわかんないんですけどね、そんな別に急いで走ってるってわけじゃないのかな。急なカーブを描いて三島の市街地に入ってきました。今日はもう曇ってて富士山は見えませんね。まもなく三島を通過。東海道新幹線の中では結構な主要駅の三島ですが、この朝一番の新大阪行きの最速列車、この光号が通過してしまいます。まだ車庫にいっぱいいるかな。いっぱいいますね、まだね。じゃあね、小田原周辺に住んでいるような人だったらば朝一番の新大阪行きに乗れるのに、三島に住んでいる人は新大阪行きには乗れないのかというと、実はですね、どうしても急いでこの光533号に乗りたい三島の人は朝の5時半の東海道線の電車に乗って、それで静岡で乗り換えればここから先は合流できるということになっています。まあ、ちょっと大変ですけどね、1時間普通列車に乗って移動しなきゃいけないですから。でもまあそれすれば一応急いで行くことはできるわけです。これやらないで新幹線で直行で行ける場合にはこだま767号まで待たなきゃいけないということなんで、1時間名古屋の到着違いますからね。結構これやってる人いるんじゃないですか。今回はですね、マイクを交換いたしまして、今までよりも声がちょっとクリアになってるんじゃないかなと思うんですけど、東海道新幹線の車内でもそうですけどね、話し声は控えめにというふうにお願いもなされておりますので、ぜひ皆さんもねそうしていただきたいと思います。私 も結構いつもよりもさらに小さな声で喋っているつもりです。当時は東海道新幹線の最高速度は270キロだったんですが、まあ、今は285キロになっていると。でそれでダイヤがどのぐらい変わったかというとね、一緒なんか速くなったみたいで、昔より3分ぐらい名古屋新大阪の到着は一応早まったようです。まっすぐ静岡、まだ朝の6時半とかそんぐらいですよ。6時40分にようやくなったかな。静岡でね、やっぱりお客さんはそれなりに乗ってきます。なんかコロナになる前はもう日によってはこの辺りでほぼ満席になったり、立ち客が出たり、まあ、3連休とかそういう時だと思うんですけど、そういうすごい状態になってるってこともあったみたいですよ。この列車、さっきねこの列車が追い抜いていったEF6 号牽引の東海道線の貨物列車なんですけども、また静岡からこの列車が止まっている間にさっき向こうを抜いていったんですよ。 L700 系の加速力があればもう一度抜けるんじゃないかな。安倍川までのところでどうですかね。しばらくの間並走する区間です。今もう分岐器全部過ぎたと思うんですよ多分。よし、加速する加速する、いいぞ。 L700 系の加速力はもう新幹線の中でもダントツなんじゃないですか。多分そうだと思うんですよ。もう加速してるかどうかっていうのを高速走行中でも分かりますもんね。すごいモーターの音も床下から響いてきます。あ、いたいたいた、もう簡単に抜かしちゃいましたよ。安倍川の上でちょうど抜かすぐらいかな。 EF6 も今日は先ほども見ていただきましたが国鉄特急色です。まあ、安倍川の上で並走すると一番良かったんですけど、まあまあまあ、でもタイミング的には速度の差があんまりないところですれ違えて良かったかな。
かしいくら加速力がいいとは言ってもですね、さっきまた静岡に止まっている間に後からやってきているのぞみ号に間を詰められてしまってますから、今度はどうだろう、さすがにもっと285くらい出すんじゃない。別に出さないですね。やっぱこの感じで行くのか。275で行くんだ。それどころかね、270キロすらそんなに出さずに走ってますよ。まあ、カーブがもしかしたらこの辺りあるからっていう理由もあると思うんですけど、いやでもこれね、乗る方は大変ですよ。これ新横浜とか小田原、静岡周辺の人だったらいいんでしょうけど、僕東京から来てますんで、もう4時起きですよ今日は。ちょっと寝とかないとな。今ね、掛川駅すごい人がいっぱい並んでましたよ。新幹線通勤の人は掛川から東京とか横浜に通勤するんですか。通勤客を乗せるすごい光号だ。光号ね、こだま号。今度はね、373系の普通列車も失礼しました。ホームラインだったのかな。なんかいろいろ見応えのある時間だな。今ではもう取締役は退任されて相談役ですけどね、JR 東海の初代社長の須田さんという方がホームライナーというのを国鉄時代に考えまして、でついに JR 東日本管内からも今度湘南ライナーとかオハヨライナー、ホームライナー消えるということになりましたけど、 JR 東海管内ではね、その名残なのか分かりませんが、今でもホームライナーの運行は大変活発です。早いっすよね。7時21分こんな時間ですよ。僕正直普段だったらまだもうぐっすり寝てる時間ですわ。その時ね、この名古屋まで首都圏からの一番列車が到着するんですから、なんか朝特有の珍しいものがいるといいんですけどね。ニュース会がなんか長いな、編成が。いつも8両でしたっけあれ。名古屋では大勢この列車待ってる人がいますね。まあやっぱ京都新大阪への一番列車ですから、東海道新幹線は当たり前ですけど、名古屋、大阪、そこの需要も大きいですんでね。グリーンはこの通りめちゃくちゃついておりまして、で多分まあ普通車ももういつもとは全然もう比べ物にならないぐらいだと思うんですけど、まあ、でも名古屋からもたっぷりの乗車がありました。やっぱ名古屋を過ぎると普通にのぞみ号っていう雰囲気ですね。名古屋、京都、大阪間の需要が大きくて、その間で乗る人が多いですから。次の停車駅はもう京都、ここから先新大阪まではもうのぞみ感覚で走っています。あ、これはあの光のこの駅始発の名古屋駅のやつかな、そういうのもあるんですよ。これ光535号だ。見ます？広島って書いてあったのね、多分見えたと思うんですけどね。でまたこれは本線を走る列車じゃなくて回送なのかな、多分そうだと思うんですけど、そうだな、名古屋駅始発の列車として走るために続々とあそこで順番待ちをします。詰まってますね。また詰まってるな。自動車も詰まってるし、すれ違う列車の数ももう半端ではありません。やっぱり名古屋はいろんなものが見られて面白いですわ。電車もいろいろたくさん来て、
ただ名古屋ってのは観光地はなんかそんなにないイメージですね。おお混んでんな。終わり、名古屋は白レモンです。もう朝のこの時間帯になるとむしろ先行列車なんかがたくさんあって高速運転もしづらいんじゃないかなと思いますけれど、順調に飛ばしていきます。米原でも追い抜くかな、もしかしたら。名古屋を出てからもうだいぶ経ちまして、すでに岐阜羽島も米原も通過しています。でここで速度を見るとですね、今280キロ、ピンと合いましたね。さすがにやっぱこの辺りでは最高性能を発揮して走るんだな。もう多分先行列車はしばらくないでしょうし、それから米原と京都の間はね、まあ、これ見ていただくのが一番いいか、まあ、ご存知のようにあの東海道新幹線の中で一番駅と駅の間が空いている区間となっています。で特にもう近江八幡の辺りを過ぎると結構まっすぐな線路が続きますので、東海道新幹線の360キロの高速度試験なども大体この辺りで行われているそうです。京都を出ますと次は新大阪に止まります。すごい、この車内放送を朝の7時台に聞いてしまうとはね。到着は7時59分です。この辺りの所要時間もう完全にのぞみ子と一緒ですね。でもまだ58分なんですけど、停車する瞬間に59分になるのかな。今停車したかな。ドアが開くと同時に59分になりましたね。各都市のラッシュの光景を見ながら進むことのできるこの列車も面白いかもしれないな。まあまあ空いてましたね、僕の感覚からすれば。トワイライトエクスプレスだ。この列車、東海道新幹線内では普通に車内販売があるんですけども、山陽新幹線に入ると車内販売なくなりますので、今ここで車内販売終了させていただきますと、そういう挨拶がありましたね。日本語の案内はねちょっと取り逃してしまったんですけども、多分光号は山陽に直通する岡山行きとかでは全部やってる放送なのかな。のぞみに普段乗っているとなかなか聞き慣れません。取り替えですが、お N700S がなんかバラして置いてありますね。あれそうですよね、今出発しようとするやつかな。まもなく新大阪です。東海道線大阪東線と地下鉄線はお乗り換えです。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。さあもう到着です。急いで降りた方がいいかな。まあ乗務員交代があるから大丈夫だと思いますけどね。その別に慌てなくても、さっき寝るときにこの頭からかぶってたんで、一応まあ咳とかねしてないし、かぶったまま喋ったわけでもないし、マスクもしてましたけど、これに包んでパーサーさんにお渡しした方がいいかな。いやダメだ、新大阪で交代ですもんね。パーサーどうしたらいいの、これ置いていけばいいのかな、上に置いていくのもなんかあれだしな。どうしたらいいんだろうな。そしたら普通にあのパーサーの方が来て受け取ってくれましたよ。交代ってしないのかなと思って、あれ交代とかないんですかってお聞きしたらね、あしますよ、この後急いでおります、そう言いながらね、あの片付けてくれました。忙しいですね、でも慣れてる。だから僕よりも新幹線 あのリズムとかよく分かってそうですね。それはそうか、リズム乗ってんだから。まあ滑車です。これから先の停車駅、西明石、姫路、岡山、福山、そうそうたる停車駅の面々の中で、行っちゃ悪いけどなんで西明石に止まるの、まあ、思うかもしれないですが、これはこの後からやってくるですね、そう、速達の新幹線のぞみ79号、のぞみ1号、そして3号にも抜かれるのかな。そこまでいかないかな、2つかな、なんかそれぐらいのね、のぞみにあのバンバン抜かれるために西明石に止まるみたいです。ここまでの停車駅、新横浜を出てから小田原、静岡、名古屋、京都、新大阪、新神戸、そして西明石、姫路、岡山、福山でした。結構いい感じの停車駅を狙っていくんですね。8時14分、多分予定通りですね、時刻通りドアを閉めて発車するみたいです。その反対側ではのぞみ79号、品川から
光号を追いかけて走ってきた小林車が迫っています。ちなみにね、この列車に乗るためには東京駅を4時55分の京浜東北線に乗らなきゃいけないんですよね。で、こののぞみ79号に乗るためには東京駅を5時45分だから、まあここでね、東京駅時点で50分の差が空いているということなんですけども、東京からわざわざこれに乗るためにね、そんなやってくる人なんて あんまもうほとんどいないと思いますんで、別にそこまで気にしなくていいと思うんですけどね。新横浜、小田原、静岡からの一番列車がちょうどホームを出ていったのと同時に、品川からの一番列車が到着してドアを開けていました。品川からの一番列車も出ていきました。やっぱちゃんと下がっておかないとね。東海道新幹線は結構こういうの厳しいですが、それだけ安全だということでしょうね。せっかくなんで東京からの一番列車がやってくるのもちょっと見てから終わりにしようと思います。ここちょっと開きますね。5分ぐらい開くのかな。24分発のぞみ1号博多行きが到着いたします。結構早々と入ってきたな。なんだかんだ到着でしたね。ほとんどもう入れますね。ご注意ください。サムネイルはこの人にしましょうかね。違う新幹線ですけど、まあそんぐらい視聴者の皆さんも許してくださるでしょう。このようなわけで朝の関東地方からの3つの新幹線始発列車が続々と到着する光景を見ていただきました。あ、やっぱ東京からの始発の方がなんかお客さん多いみたいですね。僕はグリーンに乗ってたんでグリーンで見比べようと思うんですけど、ああもうなんかブラインドの下がり方とか違いますもんね。さっきのグリーンもう3人とか4人ぐらいしか乗ってませんでしたよ、僕のは。こっちはあ、でも同じぐらいかもしれないな。それではご視聴いただきまして誠にありがとうございました。すみません、最後にですね、お茶買おうと思ったんですけど、パーサーさんのおすすめはこの JR 東海の多分東海キオスクかなんか静岡茶なんですよ。で、人気ランキング1位はねこれなんですけど、あやたかの方が人気なんですね。なんか正直ですねこれね、自社商品の方がなんか人気になってた方がみたいなのとかないのかなと思ったんですけど、そういうのあんま関係ないのかな、僕全然わかんないですけど、これどこが作ってたのかな。 JR 東海パス、あ、そうそう、パッセンジャーですね。東海キオスクじゃないか。ありがとうございましたとか言って終わってない、いつものパターンですけども、どうもありがとうございました。ちなみにごめんなさい、これこういうのどう思います。なんかこれで手で取るじゃないですか。でそうするとここにこうつくじゃないですか、こう手がね。で、まあそこもちろん除菌のなんとかとか抗菌なんとかとか施工してくれてるのはもちろん見ててわかるんですけど、なんか取った後これをちょっとそのまま手つかみしたのに今度ここに口を接しながら飲むっていうのはちょっとなんか強くないんじゃないかなと思ってね。僕ちょっとこれね実はね拭いてね、アルコールがある程度乾いてから飲むようにしてるんですけど、まあその方がいいんじゃないかなというふうに思います。どうもありがとうございました。